この番組は南畑の人にスポットを当て、南畑の新鮮な情報を発信し、魅力を伝えるプログラム、南畑の風を皆様にお届けします。お疲れ様です。ちゃんと音入ってますかね。入ってます、ちゃんと音量出てますから。というのもですね、今ここはですね、色彩、あれ知ってた、色彩橋っていうの知ってました、うん、あ、知らなかった。高島橋じゃないのね。違うよ。前からありました。いや、あったと思いますよ、あれ。別に今そうなんですね。色彩橋からって分かんないかな。あの、うん、いわゆる住み付けのある中之島公園の、はいはい、まあ、今日はまた屋外から。そうですね、まあ、いろいろあのね、密室はダメですよね。密接もダメ、はい、密着もダメ。そうそう、密の密接。密着でしたっけ、あれ、なんか間違ってた。密着、密接、うん、密着もダメ。なんかあんまり近づくな、そうですね。なのでちょっと今日は外からですね、収録してますが、あの、まあ、これ便利な世の中ですね。うーん、 iPhone を掲げてるだけですよ。そうですね、ちゃんといろんな音が入ってる。あ、今日はですね、うん、あ、マキマキロスの、いや、マジそうです。本当にもう収録自体も4月に入ってますしね、うん、ねえ、先週の放送で、そうですね、3月いっぱいでマキマキがちょっと別のねお仕事になるということで、どうですか。なんかですね、私31日一人だったんですよ、うん、あ、本当になんか9時になってもおはようございますって長尾さんが来ないのがなんか本当につらくって、なんか次の日の方が結構、 いや本当次の日の方が寂しかったです、うん、そっか。そう、通りかかりで私行ったら、うんうんうん、お昼帰ったの、帰るんですかって。同じ子さん、確かにあそこに一人でいるとちょっとやっぱ寂しいですね。ね、まあ、でも今このアズさんです。はい、もう正式メンバーとして、ね、そうです。今日から朝来たら来てくださってたので、なんかすごい嬉しかったです。た、ね、なんかほっとしました。しほりんとあずあずで頑張ります。今から頑張るんですね。はい、ちょっと今日ははるはるがちょっとお休みなので。そうなんです、まあ、今日はね、外なんで、いや、もうほんとね、桜見てください、これ満開ですか。満開ですよ。ちょっとまああんまりこう集まって花見っていうのはいけないと言われてますけど、うんうん、まあこう散歩しながら見るぐらいいいんじゃないですかね。そうですね、散歩ぐらいならね、うん、ちょっと気晴らしにもなるし、ね、ちょっとじゃあ色彩橋の方を歩いてってみましょう。行ってきましょう。なんかいらっしゃいますね、やっぱ。やばね、あの、あ、ちょ、あ、見て、あ、すごい。え、今日は何、入学式じゃ、まだよね、まだよね。多分写真撮りに来てるんだ。そう、桜が咲いてるうちにね、ちょっと着飾ってるじゃないですか。本当にちゃんとしたね、服装で。あれ、ちっちゃい妹さん、弟さんが1年生かな、ね、まだちっちゃいもんね。で、お兄ちゃんと2人で、お兄ちゃんも一緒に多分桜を背景にした、あ、お母さんが写真撮ってるね。あ、ちょっとね、あ、あのさ、いいね、背中くっつけてくる、かわいい。いやいや、いいですね。あれ多分新入生じゃないかな。そうですね、まあ、南畑小かどうかちょっと分かんないけどね。そうですね、うん、ね、無事入学式もね、行われたらいいですけどね。来週かな、来週予定してます ね。今のところはなんかやるっぽいこと言ってましたけど、ね、これ結構川の音も入ってるかもしれないですけど、今まさに中之島公園の川の上からですよ。これからはね、お客さんもきっと増えますよね。もうあの子足使っちゃってるよ。あ、もう使ってる。すごい。なんかもう泳ぎそうな雰囲気ですね。今日は暖かいからだいぶ水汗もできますけどね。そうですね。あんまりこうね、集まるの良くないけど、やっぱ子供さん連れて少しはね、少しはリフレッシュもしないとね。お母さんもね、一緒に。そうですね。今日から、昨日からか、うん、中之島公園の指定管理も、うん、そうね、変わってですね。変わりました。はい。今ちょうど、川蝉の里は準備中でね、今週は。そうですね。閉まってるのかな。でまた来週ぐらいからスタート。そうです、そうです、そうです。ですよね。今日明日で、うん、新しいスタッフの方に研修が行われているところですね。あ、なるほど、なるほど。すごいですね。そうなんですよ。まあ、マキマキはいなくなったけれども、ね、今から我々新しいことにチャレンジしなきゃいけないわけですね。はい。なんか二十歳の子とかもいて。え、あ、スタッフに。すごい、もうなんかすごい、すごい、いろんな刺激を、刺激を。刺激を。この番組のタイトルフレッシュですね。そうです、フレッシュラジオ。フレッシュラジオですよね。そうそうそう、今気づいたけど。そうです、そうです。でこっちで入ってくるとね、これ中之島公園の中の島です、ね、そうそう、中之島、そうです、この前収録しましたよね。ここは、まあ、桜はない、あ、でも少しあるか、桜も、あ、ちょっともう葉桜に本当だ、なってますね。もうちょっと早かったのかな、花びらが散って、うん、いや、綺麗ですね。ここはね、木漏れ日が差し込む感じのね、うん、森の中なんですよ。前回ぐらいここでから収録しました、ね、やりましたね。なんかあの時まだ結構寒かったんですけど、うん、もう暖かい、暖かいですね。しかもほら足元に結構なんか絨毯になってますね。こちらの絨毯になってます。これもうだからここの桜早いからもう来てるね、少しね。そうですね、葉桜になりますね。今週がもう終わりでしょうね、今週で。
そうだね、まあ4月なんであれだね、写真を変えようか。おね、あの秘密ラジオ のタイトル写真があったじゃないですか、はいはい、あれちょっと後で変えましょうね。あ、いいですね、うん、まあ、なんか後で写真選びましょう。ちょうどね1年ぐらい経ったからですね。いいですね。あれ？あら？誰かいた。誰いない？なんか誰？見覚えのある顔。見覚えのある人が。じゃどうぞどうぞ、ちょっとどうぞ。こんにちは。どうですか？こんにちは。こんにちは。聞き慣れた声ですよ。はい、トメトメ。最終連続の通りすがり。通りすがりの毎週のように通りすがっていただいてますけど。偶然ですね。もう準レギュラー、準レギュラーの。ありがとうございます。めぐちゃんです。はい、めぐちゃんです。めぐちゃん。めぐちゃん。初めて呼んだめぐちゃん。やっぱトメさんですかね。トメさん。うん、トメさんじゃないの。トメさんじゃない。トメさん、トメさん。トメトメ。トメトメ。この番組なんか2つ繰り返すのが結構多いんで。じゃあ、とめとめ。とめとめで。ね、今日は研修もね、受けられて。そうですね。どうなるんですか、とめとめは。どこに行けば会えるようになるんですか。とめとめは、ひとまず、あの、カワセミの里、直売所の方で。レジのおばちゃんになる。レジのおばちゃん、時々してると思います。お姉さん。おばちゃんですもん、おばちゃんです。本当？じゃあ、いらっしゃいませって言っていただけるんですか。いらっしゃいませって言います。なんか、ユニフォームとかも、すごい一緒にしてる。衣装合わせというか、まあ、ちょっと、その、なんだろう。服装も、ちょっと一新されるそうで。そうそうですね。で、ちょっと、あの、服合わせを。再オープンはいつなんですか。再オープンは4月の5日ですね。日曜日。日曜日から。はい。あ、もうじゃあこの放送の後の日曜日ですね。そうですよ、日曜日。楽しみ、楽しみ。ただその次の日がまたすぐお休みには、6日の日は月曜日はね、月曜日なんですけど。ちなみに営業時間って何時か何時でしたっけ。営業時間は8時半から6時まで。4月になったので6時までですね。6時まで。はい。ですね。まあ商品はね、まずは今までのやつはずっと並ぶわけでしょ。そうですね。一旦今までの感じでスタートしまして、まあ今の時期だとタケノコがたくさん入荷されるかなっていう感じですね。今年はこっち南畑はよく取れる時期。そう、今年は表ですよって聞いてますね。うちの実家は裏だな。あ、場所によって違うんですか。安徳はね、南畑が表だと安徳は裏って。あ、そうなんですね。私食べました。もう食べた。もう食べたやつ。私も掘ってきました。いや、私が掘ったんじゃないですけど、もうね、初物、初物じゃない。めちゃくちゃ美味しかったです。私もあの上野さんの梅ヶ根の上野農園のところのタケノコいただいて、居酒屋とめでも出したんですけど。あ、そうなんですね。茹で加減も最高で。まだ食べてないな、僕。私食べた、そういえばとめさんのね。あ、美味しかった。ありがとうございます。美味しかった。食べたい。ね、日曜日に。もうなんかさっき出店者さんがね、タケノコを出しますって言ってあったので、日曜日にはね、忙しくなりますな、こら。そうですね。忙しくなればいいですね。なりますな。楽しみです。楽しみです。ということで、とめさん、ちょっとじゃあご案内いただいていいですか。ね。中之島公園のトメさんですか。そうです、そうです、そうです、そうです。もう、どこ？私が、な、トメさんのお気に入りの場所ってあるんですか、この公園。お気に入りの場所？そうですね。意外とこの中之島公園の中之島もいいですよね。なんかみんな、なんか水辺のイメージが強いですね。そうそうそう。とか、ホタルだったらもっとあっちの奥の方になるけど、ここは、いや、意外といいですよ。あの、程よい感じで、あの、日がこう、影になってて、隙間が空いて、で、気持ちいいですよ。そうですね。お座引いて楽しめるよね。そうです。結構夏場多いです。やっぱ多いでしょ。多いです。水もね、多分水に囲まれてるし。そうです。子供たちが遊ぶの、親がこうやってね、休憩してたりしますよ。この森、名前とかないんですか。なんだったかな。中の島でしょ。中野島公園の木広場とかじゃなかったかな。木漏れ日広場。そうなんですね。意外と普通の名前です。普通の名前でした。中野島じゃないのか。違うんだ。誰が言ったんだっけ。マキマキですよ。マキマキ。中野島って。中野島ですね。確かに、だって中野島公園だもんね。そうですよ。ここがメインなんですか。中
ハスですからね、ここね。うん、そうですね。立派ですよ、これ。カシの荒カシって書いてある。大きな木がいっぱいありますね。だからどんぐりがまだね落ちてる。本当だ。本当ですね。木の分がまだ落ちてる。桜とね。桜とどんぐり。ちょっと水辺の方に行ってみましょう。行ってみましょう。行ってみましょう。竹市場の。え？竹市場。竹人池？竹人池だったっけ？何でしたっけね。うん、ありましたよね。そう。ブニョンってなる。そうそうそう。落ちちゃうんですよ。年がバレる。多分シホリ分からん。分かんない。私分かんない。めっちゃ流行りましたよ。流行って毎週見てました。大人になったら絶対出てやると思ったけどね、うんうんうん、やりたかったもん。そうそう、だってあれ一般の人が、ね、出てましたもんね。あれでね、キラーカーンが襲ってくるやつ、ね、分からん。部屋の中こう入ってた。あと吊り橋ね、吊り橋ありましたね。ジブラルタル海峡、そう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 、大砲が飛んでくる。そうそうそう、バレーボールみたいなのがボンボン。ここちょっとふんふんたけし城イベントやれるかな。検討します。お、もう水辺ですよ。ああ、今このたけし城ってただこの石渡るやつですね。うん、あ、それで あっちか結構険しいなと思って。危険ですね。そう、険しい方も行ってます。行ってます行ってます。桜がバックでいいですね。本当最高じゃないですか。本当いいですね。やばいな。気をつけてください。はい。どうなんでしょう。水冷たいんですかね。ちょっと、とめとめさん。はい、触ってみてください。うん、わ、結構水。あ、あ、どうです？冷たい。冷たい、冷たい。ちょっと私も。冷たい。お、まあまあ、あ、冷たい冷たい。冷たい。これ足突っ込んだら結構冷たいぞ。結構冷たいぞ。冷たい冷たい。ちょっと水の音を。はいはい。聞こえますかね、これね。聞こえてますかね。聞こえてるかな。そうそうね。ちょっと岩を渡ってみます。本当冷たい。冷たいよね。冷たい。ちょっと渡ってみます。結構川の音が。すごい、これ音がすごい。皆さんにこの臨場感が伝わってます。本当ですね、伝わってるかな。やっぱここの桜の並びが一番綺麗。いいですね、やっぱ写真撮影されてますね。そう、朝来たらここね、絨毯になってたんですよ。桜が散ってて誰も踏んでない。あ、なるほど。じゃあ朝来るのは結構、ね、おつですね。そう、おすすめかも。おすすめですね、うん、みんな写真撮ってますね。さっきの小学生たちどこ行ってたな。あら、行きました、ね、インタビューしたかな、ね。うん、今日は川蝉の外閉まってますけど。そうだ、うん、もう放送日の次の日から、うん、オープンですね。あ、いる、うん、なんかバイクにまたがらせてもらってるような。あ、本当だ。なんかね、さっき俺もあそこ車止めたんだけど、なんかハーレーみたいなね、でっかいバイク乗ってきてるおじさんがいてね、子供たちに、そうそう、子供たちにまたがらせてあげてる。ランドショップでしょって、ハーレーに乗ってる。行ってみましょうか。はい、先ほどのあの小学生、ね、家族がいらっしゃるんで、うん、ちょっと突撃インタビューしてみて、してみましょうか。どうなんだろう。あ、すごい、お兄ちゃんと。なんか、え、すごくない、このオートバイ。え、すごい。あとハーレー、ハーレーダビッドソン書いてる。すごい。いいな、俺も乗りたいな。ご家族ですかね。いや、わかんない。さっきね、いろんな子供が乗ってたからね。じゃあやっぱそう、多分乗せてあげてるんだと思う。写真撮らせてあげてるんだと思う。やっぱ撮りたいよね。乗りたくなりますよね。あ、ほら、ランドセルをちょっと今。なんかおしゃれですね、今のランドセルって。あんなね、茶色とかね。ネイビーとか茶色ですね。全色ありますもんね、今ね。ピンクもあるしね。あるしね。ピンクもね、なんとかピンクとかいろいろある。あんな色があるんですよ。今ね、お取り込み中でしたね。そうですね。なるほど、ちょっとこっち行きましょうか。はい。
川蝉の里ですよ。ここですね。はい、こちらでございます。ここに来ればトメトメに会えるんですね。なんかね、いろんな企画も今後ね考えていかれますよね。落ち着いたらですね、うん、そうですよね。どんな公演にしましょうか。そうですね、どんな公演、どんな公演しましょうか。また無茶ぶりしますね。え、パッと答えてください。いや、僕はもうちょっとあれね、こうね、いろんな地域の人たちがパッてこう立ち寄れるような雰囲気が出るといいなと思いますね。気軽に立ち寄れる。まあ、もちろん今もね、みんな利用されてましたけど、もっともっとパッてこう縁側みたいに、そうですね、座れる感じが、お座敷の感じですかね。お座敷、縁側です。お座敷と縁側セットありません。お座敷も欲しい。お座敷も欲しいな。まあ、なんかいちいちなんかかしこまらずにこうフラッと来れる場所をさらに増やしていきたいなって思いますね。なんか土日はいろいろイベントをやってたりとかして、そうですね、人が集まるような場所とかになるといいですよね。で、来た人には必ず一句読んでもらうっていうのですか。そうですね、我々のラジオで紹介させていただきます。本当にいいですね。本当にそうそう、あのなんか書くとこがあるんですね。俳句の一句をね、兼題を考えておきます。兼題ね、毎月の季節ごとに兼題をね貼っといてね、いや、いいと思いますよ。なんかこんだけ景色がいいとこだから、もっとなんか情緒豊かな人育てていきましょう。そうですよね。投書箱置いときましょう。いいかもみたいなことを書くところね。マキマキがいつも書いてくる。あ、来るかも。あ、今週来たんだ。そうそう。あ、もう書いてよ、マキマキ。それでわかる。声かけないんだって。書くだけ。書いて帰ったって。すごいでしょって。ちょっとインタビューしてみましょうか。はい、こちらに、こんにちは。こんにちは。ちょっとラジオ収録をしておりまして、はい、ちょっとお話伺ってもいいですか。いや、恥ずかしい。いやいや、もう声だけですので。声だけですよ、はい、今日どちらからお越しなんですか。福岡市南区。南区から、はい、お車で、はい、桜を見にですか。そうです、犬を散歩が、あ、本当だ、ワンちゃんがいる。よく来られるんですか。だいたい今月は3回ほどね。あ、そうなんですか。そんなに、はい、あのまだ五分咲きぐらいから順々に来て、あ、今日満開かなと。満開ですね。いいとこですよね。そうなんです、そうですよね、川があってね、はい、他このここら辺南畑って言うんですけど、そう、上の方でね。そうそう、南畑どっか他に寄られたりするところってありますか。いや、あまりね、公園ぐらい、ここぐらいで、あとはもう南畑ダムの方に、あの水の状況を見にガタガタ、犬が散歩できるから、あそこちょっと橋は犬を放し飼いしてね。なるほど、はい。今日はここ閉まってますけど、いつもお買い物とかされるんですか。うん、そこでね、あのちょっとお野菜とかね、買ってもらったけど、今日は残念に空いてないから、空いてないからね。からいつから。え、もう今度日曜日から。あ、コロナで休みじゃない。あ、そうなんですよ。あ、そうだったんですか。いや、でも前回空いてましたよね、2回ともね。そうそうそう、今日だけびっくり。1週間ぐらいちょっとお休みさせていただいてて、 そうですね、それで今日はね、いや、だから入ろうと思ったら、いや、そんなびっくりしちゃった。そうですね。そうだから、もうすぐ飽きますし、はいはい、なんかタケノコもたくさん並ぶらしいですよ。本当、はい、ね、お野菜が綺麗だし、ここが随分と一昔、子供が小さい頃と違って様子が変わってますもんね。元はね、昔はどうでした。あの元は今みたいに、ほら、あのこうセメンテ塗ってあるでしょ、してあるでしょ。元は大きな岩があってね、子供が水浴びして、もうそういう子供たち、うちあたりは子供も30、40になってますからね、はい、だから、あのそういう点は安全になってる、周りが、はい、昔はもっとワイルドな感じだった。危険危ない、よく見とかなきゃ。それで蛇がね、よくあのこんなに綺麗な方から、あの土の間が蛇がで上がって歩いたりしてましたもん。蛇がいましたもん、今はもう完全に見えますもん。元はこの下から登ってきたり降りてきたりするんですよ。水の中に蛇が、やっぱり穴があったんですよ。あの土、今はセメントで塗ってあるでしょ、うん、あそこ全部あの土だったんですよ。だからそのヘビが出てきちゃうのだよ。経験あります。もう昔から来られてあるんですね。もうそうですよ、子供たちがもう小学校頃からね、もうその一番上がもう50ですもん。そうか。そう、50、古い時代から、だけどこのここは、はい、とてもやっぱりあの桜と、それから
落ち着けるの、中歩くと、うん、散策するとね、あのせせらぎとかね、うん、散策できて本当にあの癒されるっていうの、うんうん、それでここをよく希望してね、来ますね。今ですか、うん、まあそうですね、大きく変わってはないですけど、でも結構こうやって外からねいらっしゃる方はちょっとずつ増えてるかなっていう感じがしますね、うんうん、もう最大の一つでしょ、ここですね。ここは何、夏でも5時までなの？6時まで空いてます。夏は6時、そうです、うん、冬は5時までですね。でただホタルの時期とかになるとちょっと延長したりとかも、ホタルがね、うん、ホタルはどこに見る、見たことないよ。ここであのね、ちょっと奥の方に入って、うん、あそう、ホタルは見たことない、遠上げじゃなくて奥の方に入って、うんうん、夜は怖い。そう、まあ、でも照明とかねつけてないから真っ暗ですね、うん、だから怖いね、うん、ホタルの時期はでもすごい多いですよ。本当に多いの、ホタルの光もすごい、駐車場はね満車になっちゃうから、今度ホタル見、ホタル見来なきゃいけない、ぜひお越しください。いや本当に素敵なとこ、そう、ありがとうございます、うちわのね、ちょっとここのお店もあるしね、そう、他にもねここら辺はパン屋さんとかね、うん、あの週末金曜日土曜日とかですけど、はい、それも知らない、ここのパンが買わないから、あここにも置いてますけどね、うん、なんかパン屋さんどこあるの、この辺で、あ、わかりました。上に石焼きのね、行きま、わかりました。お豆腐と行ったことあります。あの、うんうんうん、ずっと登ってて、板谷文庫屋で行きました。はい、ね、このすぐ近くにもあるんですよ。あ、ここ近く、ちょっと戻って上の方行ったところに。あ、そうなんですか。はい、それは知らなかったね。みなぱんさん、なぱんさん、まどかさんとか。あ、本当です。美味しいパン屋さんがあるので、ね、まあ、ここでおったらもうあのコロナなんて関係ない。いや本当の話です、ね、もうマスクはしませんよ。綺麗だからね。綺麗だもんね。そうなんです。ね、本当素晴らしい。私もね、あの昔来たことあるんだけども、それこそ昔。うん、でもこの何年の間に連れてきてもらってね、ああいいとこねと思って、うん、綺麗だもんね、すごいね、ここ、こうなって何年になります、整備されてどれくらいかな、まあ、10年ぐらいかなでしょ、ね、うん、もうちょっと前はもっといろいろ石がゴロゴロして、ね、うん、ゴロゴロして、うん、だったと思います。こんなにもう、うん、あれだ、もう流れがすごかったですよ、岩がこうあって、うん、ファヤー、だから目は子供はよく見とかなきゃ危なかった。でもジャンジャンって泳いでましたもん。小さな子供がね中に入って遊んでるもんね。うん、ね、これワンちゃんはお名前なんて言うんですか。シーズの、あのクーちゃんです。クーちゃん。ゃん何のクーちゃんなんですか。クーちゃん、いやもうこれ孫がつけてるクーちゃんって。なんかその当時飲み物がクーってあったんじゃない。ありますか。うん、ありますよ。あ、そう。それからじゃないかしら、クーちゃんクーちゃんって。おとなしいですよ、ね、もう12年だから、うん、あ、そうなんですね、うん、12年よね。だから今話してる、ね、犬のね散髪で送り迎えで6,500円ドル。それからこの奥さんがね、私のパーマ代だが僕の散髪代の倍ぐらいですね、うん、もう、うん、だいたい1ヶ月半ごと散髪としますからね、悩ましいですね、犬様々ですよ。ぜひまたこの公園利用してください。はい、こちらこそ、ありがとうございます。返して、もう本当楽しんでます。はい、ありがとうございます。どうぞまた来らしてください。どこのラジオで流れる？これはインターネットのラジオなんです。YouTube ラジオです。はい。テレビ言ったらもうこっち向いてもらって、お声だけいただきました。ありがとうございます。南畑物語って書いてある。はい、金曜日に。よかったら検索してください。はい、どうもありがとうございます。ありがとうございます。バイバイ、ひーちゃん。今ラジオの収録をしてるんですけど、ちょっとお話伺ってもいいですか。ちょっとだけ。今日その格好はもしかして新入学生、下の子の方が、いやいや、はい、友達同士なんです。あ、どちらも1年生、先ほどあちらでね記念撮影されてました。今日は写真撮りに来た感じですか。写真撮りに来ましたね、はい、あらら、福岡市内ですか、中川市内ですか。福岡市内から南区の方、はい、南区、あら、やっぱ写真撮る場所としてはここら辺が、そうですね、すごくいいと思います。こちらには他に来られたこととかあります。夏水遊びをさせに来たことあるんですけど。あ、そうなんですね、はい、やっぱまあね、うちの南の方だとここが一番綺麗ですもんね。そうですね、小さい子にはねあんまり危なくないですしね、はい、そうですね。
と水に入りたいんじゃないですか、もしかして入りたいと言ってました、ね、さすがにも今日の格好じゃ無理かな、確かに今日の格好はね、まあよかったらまた遊びに来てください、ありがとうございました、ありがとうございます。ということで、はい、今年度初っ端で、はい、まあ、別にコーナーめいたものはしてませんが、はい、ぶらりぶらり中之島ある。ということで、トメさん、はい、さっき言ったようにちょっとやっぱこう気軽にもっと立ち寄れる場所にしていきたいので、これはもう気軽にやっぱトメさんに会いに来ていただかないといけないですよね。皆さんこれ聞いてる方、声しかまだ知らない方もいらっしゃると思うので、まあ、飛び出してますからね、身長がね、あ、身長ですね。だすぐわかる、すぐわかる、遠くから見てもああいるってわかる、わ、はい、かると思います、ね、はい、シホリンぐらいだとちょっとほら見えないからですね、子供かどっちかわかんないですトメさん僕より背高いんだよね、うん、本当ですか、え、そうか、72、3、ね、ぐらい、僕70しかないから、いいですね、羨ましいな、そのぐらい身長しかった、いつも袖が足りないんですよない袖は触れないそっちそっちまいまい、座布団をね、座布団をじゃあもうこれからもあの、はい、俳句も頑張ってください、はい、楽しみにして、楽しみに、しばらくずっといるんでしょう、そのシフトなんでしょうけど、そうですね、しばらく4月は結構直売所に入る予定になってます、なんか 毎回、はい、こうやってフラッと出ていただくのもいいんですけど、うんうん、なんか今日のトメさんみたいな感じで、なんかズームイン朝みたいなね、トメさん、今日のトメさんってね、なんか例えば直売所のそういう情報とか、今例えばね、タケノコ流行りましたよとかあるじゃないですか、季節の情報が、お店情報でね、そうそう入れてもらって、なんか新鮮な、それこそ新鮮な情報をお届けしますっていうことで、そうですね、ちょうどいいですね、金曜日に放送ですもんね、そうですそうです、土曜日ね、いいこと言うな、俺もプロデューサー、よろしくお願いします、ね、じゃあトメさんコーナーを作りましょう、いいでしょ、そう今日のトメさん、もう通りすがりじゃなく、なんかもうこっちから行きます、こっちから行きます、突撃、はい、ということで今日はですね、新年度一発目の放送でしたが、はいはい、ちょっとねグダグダ感もありますけれども、まあ、マキマキが効いてると思うんで、まあ、ちょっとあんまりでももうマキマキに頼っちゃいけない、そうですね、そうだね、自立します、自立します、本当に寂しそうなんだもん、寂しそうですよ、すごいね、すごい寂しそうなの、あつあつ頑張ろう、まあ、住付さんも今ちょっとこのご時世ちょっと今、ね、臨時休館してますけど、うん、はい、いろいろと移住考えとかね、まあ、南八田に興味持ったなっていう人は、うんうんうん、ちなみにこうね、お気軽に足運んでいただいて、はいはい、いろんな情報を得ていただく施設になってますので、うん、はいはい、それとあとおはがきもね、たまにおはがきというかメール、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 はい、僕はおはがきって言っちゃうんですけど、うん、昭和の人間なんでメールです、そうメールをね、あのちょこちょこいただいてはいるんですけど、はいはい、まあぜひいただきたいなということで、はい、何でしたっけ、アドレスを覚えてます、南畑物語、うん、@gmail.com そうです、送っていただければ、はい、お待ちしてます、一応俳句のコーナーもまた今後もやっていきますので、はい、俳句を思いついた方もね、送っていただければと思いますので、そうですね、はい、はい、ちゃんと声取れてるんですかね、これ信じましょう、信じましょうね、あとでじゃあデータを見て、はい、はい、あと放送したいと思いますので、はい、じゃあまた来週ということでよろしいですか、はい、はいはい、じゃあ南畑物語今年度もシーズン2ということで頑張っていきましょう、頑張りましょう、はい、じゃあありがとうございました、また来週、さようなら。